どんなことでも覚えてるなら思い出たちは過ぎなく消える。その時君は松本隆に頼まれて、はい、アグネス戦復帰するんだけど、曲書いてって言われて、アゲインアゲインもう一度これあんま復帰作としてはどうですか。難しすぎたね、歌が。他にも、アイドル五十嵐ゆきさんのエトランゼ、これは松本隆に頼まれてこれもですか、やったんだけど、これどうだったんだろうな、神田博美さんのどんな、これは売れた、これ誰ですか、これ松本隆。太田博美の曲を作ってる時にね、松本君とね、はい、あの太田博美とかが松本先生っていうわけよ、はいはい、みんなね、アイドルたちは、あの当時松本隆先生、先生ですよね、そうですよね、俺はね拓郎さんなわけよ。俺ムカッときてさ俺軽すぎるんじゃないかって、松本の年下だぞこの野郎そしたらね、あっちが先生で、俺は拓郎さん、軽すぎるんじゃないか、拓郎先生とか言い方はねえのかって太田博美に説教したことあるですか。吉田先生は勘弁しろよ。吉田先生ってどっかの病院の先生、吉田正先生がいるからあ、そっか、吉田正先生だ、はい、アイドルはでもこの頃やっぱりたくさんアイドルの曲ありました、ね、たくさん書きました。すごいですね、はいはい、青春